こっちこっち。いいよ、座って。待ってた待ってた。ここいいね。初めて入ったんだけど。喫茶店って合ってる？めっちゃいい。ああ、でも本当にそんなんじゃない。呼び出してごめんね。なんか喋りたいことあって。商店街にすっごいいい施設になるのかな、ができてて、それの話したくてさ。まあ看板っていうの、店先にこうカレーって書いてあって、入ったらね、まあなんかこう、なんて言うんだろうな、いっぱい自動販売機にも似てるやつがあって、お金入れるのよ。で、ボタンを押すと好きなカレーが出てくるみたいなやつ。カレーの名前書いた紙が出てきて、それを係の人に渡すの。そして係の人が書いてある通りのカレーを持ってきてくれるの。で、それ食べて、食べ終わったら帰ってもいいっていう施設で、すごくない？まるでカレーを食べるためだけにあるみたいじゃない？びっくりしちゃった。世の中こんなカレーのためだけの場所ってあるんだ。すっげーって思って、よくできてるなーって。知らなかったから、いや、なんかすごいびっくりしたの。だってさ、 100% カレー食えるんだよ。いや、それはなんか誰かの家とかでなんとなくカレー出てくることはあるよ。今日はご飯カレーだよ、食べてくみたいな。でもあそこまず間違いなくカレー出てくるんだよ。100発100中で。これすごくない？誰かんちだったらさ、カレーだよーの確率ってまあ20回に1回とかじゃん。じゃない、20回に20回カレーすごいよね。しかもこれポイント高いのは、どのカレーが好きかみたいなの選べてるのよ、最初に。だから気分と違うカレーは来ない。これすごくない？人がさ、出してくれるカレーってさ、ちょっと、あ、今日シーフードじゃないなとかあるじゃん、なんだかんだ。わ、あ、甘いチキンか、そっか、今日ちょっと辛いビーフだけどなとかあるじゃん。あのズレが全くないの。自分が欲しいって言ったやつ係に渡すから、係もそれ察してくれんのよ。あ、じゃあこれの通りのやつあげようって思ってくれんの。係はそこでなんかサプライズとかしないわけ。すごくない？食べたいカレー食べるためだけの場所みたいな。本当に感動して。で、いや、思うのはね、多分ポイント高いところとして、お金払ってるってのが俺でかい気がする、マジで。だってさ、なんていうのかな、手伝わなくていいのよ。その、ほら、誰かんちでカレー出てくるときはさ、ちょっと、あ、ごめんありがとう、なんか食器洗おうかみたいな、気使わなきゃいけないじゃん、がなくて、まあお金払ってるしって、こうぼーっとしてていいの。その辺がうまくできてるよね。あれ、じゃあ仮にじゃあお金払わなかったら、やっぱり気使っちゃうと思うの。なんか荷物運んでるの持ってあげた方がいいのかなとかさ、うん、そろそろ、うん、場所変わろっかとかなんか思うけど、ないの。お金払ってるしいっかって思っちゃう。すごいことだし、そう、これは大きい。食べ終わりですぐ帰っていいの。これすごくない？誰かんちでカレー食べたらさ、ちょっとなんかその後も喋る時間あった方がいいかなとかなんかあるじゃん。気使っちゃうじゃん。だってさ、誰かん家でカレー食べてすぐ帰ったら、ああ、くそ、あいつカレー食べに来たのかよって思われちゃうけど、そのあそこの施設はカレー食べに来たのかよでいいんだよ。そういうなんていうの、前提があるから、むしろ食べ終わりで早く帰れば早く帰るほどいいみたいな。これすごいなって思って、よくできてるよね。びっくりしちゃった。で、今度一緒に行こう。でも俺別に、あの、なんていうの、一人で行けないから連れてってほしいんだけど、うん、ごめんね。なんだかんだ俺まだ歩くのもおぼつかないからさ、なんだかんだ、恥ずかしながらね、まだ1歳半だから全然そのできないこと多いし。で、今の俺の話も合ってた？間違ってるところとかなかった？俺がそう捉えたってだけで、俺までそのこの世界に慣れてないから、初めて見たあのカレーって施設があれだったからさ、合ってるニュアンス、自信ないとこもあるんだけど、多分ニュアンス合ってるよね。
すごい施設と思って、すごいよくできてる、よくできてるで言えばそうだ、ここの喫茶店だっけ、もうすごいね、なんかこうやってこう人とゆっくり喋るために作られたみたいな場所だもんね。よくできてるな。